まもなく運転を開始いたしますが、出発前に皆様にお願いします。車両の連結部は大きく動きますので、電車の走行中は通り抜けたり立ち止まったりしないでください。洗車機は高速で回転するブラシと多くの水を使います。危険ですので絶対に窓を開けないでください。窓の隙間に物を落とされないようにご注意ください。隙間に落とされると取り出すことができません。事故防止のために皆様のご協力をお願いいたします。それでは電車体験列車出発します。電車の清掃作業について解説いたします。今皆様が体験中の水洗いは2、3日ごとに行っています。また1週間に1回程度薬剤を使用して洗車を行っています。電車の側面は洗車機で洗えますが、正面と連結部は洗車機のブラシが届かないため、人の手でブラシを使って洗っています。車内はつり革、手すり、窓、蛍光灯カバーなどの清掃や座席のクリーナーかけ、床のワックスかけなどを定期的に行い、いつも綺麗な電車を出しています。今一度電車は進行方向を変えて洗車機を通過します。普通にして
今一度電車は進行方向を変えて洗車機を通過します。まもなく電車は皆様がご乗車された位置まで戻ります。降り口は皆様がご乗車された扉です。停車後は係員による降車の案内があるまでしばらくお待ちください。降りの際はお忘れ物のないようお足元にご注意ください。また電車を降りられた後は写真撮影などで立ち止まらず前の方に続いて出口へ行ってください。本日は阪急レールウェイフェスティバルにご来場いただきまして誠にありがとうございます。洗車体験の他にも様々なイベントを実施しております。ごゆっくりお楽しみください。降りの際はお忘れ物のないようお足元にご注意ください。外から見てお家に帰りましょうか。ここで外から見てお家に帰りましょうか。違う映った方が多分。
すいません。